市内沼大橋から市吉田川は宮城県を流れる一級河川。成瀬川、水系成瀬川の支流である。松島丘陵北川を西から東に流れる。宮城県黒川郡大和町西部付近の大宇山脈にある船形連邦北泉が竹北六に源を発する。宮城県のほぼ中央を西から東に流れ、中流域は 北の大松沢丘陵と南の松島丘陵とに挟まれた定地を流れる。宮城県道60号カ島台マ瀬線の西や橋付近で南東方向に変え、成瀬川と堤防を一つ隔てて並行して流れ、成瀬川川口より800メートルほど上流で、成瀬川に合流する。途中、かつて市内沼があった場所である宮城郡松島町、畑屋付近で、 旧市内沼の排水路となっている河川が、再本式の立体交差で吉田川の下を、北から南へくぐり抜けていく。北から来る川は、鶴田川で、これが再び地上に現れると高城川と名を変える。かつて、吉田川には、成瀬川の自然堤防に遮られる形で、市内沼という湧水池があった。吉田川は、市内沼へ流入し、そこからは小川が、 なるせ川に注いでいた。大雨などにより、なるせ川が増水すると逆流して、市内沼が氾濫し、多数の被害を出すことがたびたびあったため、1697年から、市内沼を水田に変える干拓工事が、数字にわたって実施された。再本式の排水路を建設するなどの難工事を経て、1950年に完了した。さらに川の水が、 吉田川に流れ込まないように、吉田川となる瀬川西や橋付近から約5キロメートルに渡って堤防を挟んで並行させ、合流は河口の直前となるように変更されている。1986年8月4日から5日までにかけて発生した集中豪雨で、日の木和田、内野浦などで破堤、鹿島大町一帯が水没する水害が発生した。 2019年10月13日に接近した例は、元年東日本台風の豪雨により、大里調査岩の堤防が決壊したほか、大崎市、松島町、大和町の堤防から腰水が生じて、付近一帯が水没した。ありがとうございます。